忙しくなってきたね。そうあの日の花火街中に響いてる顔しだして人混みの中かき分けて少しだけ大事に二人歩く初めての夏祭り本当にやっぱり自分たちがチャンスをもらえただけ本当幸せと思うんですよ。大丈夫だからと向いてたやります。頑張ります。緊張屋さんなんで。探し歩